お父さんです。もう喋られへんいいよ喋らんで。計量前日、今まだ7時半。お疲れ。こっからは我慢やな我慢。まあちょっと飲んで寝て感じかな。下の今頃はもう飲めてるし食べれてるから。すいません、もうタイム朝、そうですね、六角にしたらタイム寝てたらそこで逃げる。すいません、あれです、すいません、あれです、すいません、絶対勝ていつもありがとうございます、すいません。 YouTube ではその間仕事やって見るからすいません、すいません、すいません、ありがとうございます、お疲れ様です。トイレ行きました。やっぱしんどそうやな、もうみんなそうやからね、あれやけど、楽な減量はないですね。あとちょっとここまでまたロックアウトの人が迎えに来てくれて、郡山駅なんですけど、ここからまた50分ぐらい、車で50分ぐらい行ったところにその会場があるみたいなんで待ってます。1時間前ぐらいに着いたから頑張ります。おはようございます。おはようございます。60.5キロ契約赤コーナー久井タイム選手計量お願いします。久井タイム選手60.35キロ計量クリアです。続いて青コーナーロムイーさんタイガーレオン選手計量お願いします。ロムイーサ選手 60.5キロジャストでクリアです。ポーズお願いします。
5計量クリアです。 1.5 キロジャストでクリアです。キロ選手 64.9 キロクリアです。続いて青コーナー津田智樹選手計量お願いします。はい、それでは最後に意気込みお願いします。まず赤コーナーになりますので、15時45分に、はい、ホテル着きました。ホテルっていうか、まあ、会場着きました。疲れ、軽量しんどい、本気るけど声出てないやっぱりあの昨日7時やろからずっと着いた状態で今まで来てるやん。だから長い、ね、不安やからっていうのは分かるけど、極力朝落とした方がいいんじゃん。いや分かるけど、さあ風呂入ってる時ってそんな声鳴ってないやん。体調は異常っていうか、ここついてみてどう？修学旅行のいやなに来てるみたいな、うん、明日は、配信 YouTube とかUNEXT で配信あると思うんで、応援よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。